が特別なんだ。エルビス、何が何でも敵は取ってやるぞ。すごい、感動するね。何？まだ動くのか？エルビスだよ。探索チーム上級捜査官エイジ、残された寿命6日12時間39分。見た目はデルカリアンに似ていても、お前には知性も知恵も足りない。うぬぼれるなよ。間一髪で任務から生還した時は履いていた下着をお守りとして取っておいた。任務に飛び立つ前の反省タイムか。わかったよ、やめろ。俺のことを知りすぎてる。エルビスに違いない。何があったんだ？自分にもわからない。私はこの外殻に移されたんだろう。あれは一体何なんだ？メディアとデウカリオンはこれで何をするつもりなんだ？好奇心は大事だが、今は近くで検知された NSB に集中しよう。メディアやの戦闘部隊が俺たちを探しているようだ。また戦えると思うか？最後の戦いでブレードが壊れてしまった。この状態で戦いを挑めば必ず負ける。そうだな。それならこのクリスタルを使ってみよう。クリスタルに手を近づけて。あ、その剣をどうやって作った？青のクリスタルも吸収してみよう。このクリスタルのエネルギーで命を蘇らせることができると思う。ここはクリスタルだらけだ。エネルギーをすべて吸収しよう。このエリアのエネルギーはすべて吸収したと思う。ちょっとここで待ってろ。時間を加速させてもう一度クリスタルを活性化させてみよう。時間を加速？嘘だろ？クリスタルが再チャージされたぞ。なんだよ、あのレリックは。時間も操れるのか？エイジ、今は感動してる場合じゃない。別のエネルギー反応がある。それは猫と呼ばれているものか？くそ、仲良くいっぺんに来やがって。森の中に地勢レーダーを検知した。行ってみよう。興味深いクリスタルだ。それを吸収すればいいものを作れると思う。フロンティアが使っていた地勢レーダーだ。まだ動いているようだ。使えるかどうか確認しよう。
今やれることはたくさんあると思う。ヘルビス、マザーシップに連絡する方法は他に。デウカリオンに直接連絡できたらいいんだが、テレポートでもいい。ちょっとお願いすればすぐに新機能が利用できるとでも思ってる？ここはデータが多すぎる。サポートしながら基本攻撃を仕掛けるだけでも精一杯なのに。この状況で役に立ちそうなものは？森の奥に強力なエネルギー反応がある。あれほどのエネルギー量となると宇宙船である可能性が高い。本当に？それなら仕方ない。行こう。あれはなんだ？クリスタルの壁？道が塞がれてる。どうする？NSB の動力源がクリスタルの近くに墜落した時に起こったんだろう。あれを壊すには同じ性質のエネルギーで作られた剣が必要だ。ならばまずは同じ種類のエネルギーを探すしかない。近くに似たようなエネルギー反応がある。右の道にエネルギー反応がある。あっちに行ってみよう。すんなりエネルギーをくれるとは思えないな。こいつはさっきのドラボールより大きい。気をつけろ。
時、ドラポールに有効なブレードを使え。キリがない。メディアは何台の NSB を動員したんだ。さあ、これ出ない人がリケンジしてる。もっとやってくる前に移動した方がいい。
この調子じゃ過労死するぞ。奴らはなんでレリックのことで必死になってるんだ。まだこの外角の扱いに慣れてない。さっき見たようにあれには時間を操る力がある。ちゃんと使えば世界全体が時間を戻すことができるかもしれない。信じられない。メディアはそのことを知っててこの機会を狙っていたのか。デウカリオンも？とにかくこのスケールのデカさは何かが起きている証拠だ。おいそれとメディアにそれを渡すわけにはいかない。それでも任務を続けなければ。そうしないと。メディアに殺されようがどうして死のうがお前に未来はない。ないな。メンタラクが途絶えた NSB を追跡してこっちの軌道を割り出したんだ。だけど、なんだ？
対侵入者用の自動セキュリティシステムが起動した。侵入者が捕まらない限りこの扉は開かないと思う。メディアの NSB のせいか？わからない。この近くで原因を探してみよう。
追っ手が多すぎる。エルビス、こいつらをまとめて倒す方法はないのか？ハッキングとかさ。褒めてくれるのはありがたいが、この状況じゃ無理だ。その代わりに、大量の圧縮エネルギーを爆発させれば、いいアイデアだな。エネルギーはどれくらい必要なんだ？その話はやめよう。エネルギーを吸収して扉に戻ろう。